エミューの世話、エミューの経過ですか。はい、この前議論を置きましたので、さてどうなってるか。はい、夕方です。今ははい、日が傾いてます。はい、じゃあよいしょ。お、エミューたちがいないのでチャンス。はい、ちゃんと鳥インフルエンザ対策ね。あ、まあ3分ぐらい経ってなきゃいけないんだけど。3分その踏み込みの前ウルトラマン帰っちまうそんな数秒では全部は消毒できないらしいです。はい、さて、あれ、あれ卵ない。あ、ある、ありましたよ。ただなんか埋まってない、隠されてるよね。いいよ、大丈夫だよ。ここにありましたね。あれ前上に置いたのに。そうそう、埋めた。埋まってる。誰か埋めましたか。やばい、寄ってきた。卵泥棒じゃないよね。あ、なんかまさに卵みたいあ、そう、今のところ上に放卵してるのは見られないんですけども、うん、でもこの間あの横に座ってたよ。ああ、気にはしているようです。横に座った時にかぶせたんかな。あの、こんな綺麗にかぶさるかな。一本一本をついばんでかぶせんのかな。あんまりいじんない方がいいかなどうなん、温めるためかな、それか隠すために隠したんです。隠したっていうか、こう、あ、隠したんですかね。じゃあ卵という認識はしてんのかな。かも、取られちゃいけない、隠さなきゃいけないって思ってるのかも。めっちゃ泣いてるあれはご機嫌なのか威嚇なのか、うーん、まだわかんないね。今朝、朝は本当になんかグイグイちょっと興奮気味でしたけどね、M くんがね、取るんじゃねーって。うん、そう、あの今にも求愛のダンスで走り出しそうな感じの興奮の仕方だった。うわー、あー、風が強い。あー、なるんだね、風、ね、パサーって面白い。はい、来たら怒られるかなチャレンジャー声入るかな、ダチョウじゃなくてエミューちゃんたちの声が。毎度ね、うっすら入ってるんだ。おー、風がすごい。初めての試み、皆さんにダチョウの音を聞いていただきたい。あ、エミューでした今の、うん、おさて、どっちが上なんか。逃げたエミュー。来るね。犬くんは寄ってきます。ミュウちゃんはどこに行った。泣いてくれないな。入っちゃうよ。内心ちょっと怖いと思ってるはず。私？はい。うん。だってなんか背後を取ろうとしてくるんだ。さすが、分かってんな。私たちは入りますよ。背後を取って一撃で仕留めようと。やめて。分かってんね。その鋭い足の爪でね、ガスッと。それが怖いよ。やめて。お前、うんち踏んだね。ええ。足にがうんちでベストにだ。うんちべっとりで蹴られたくない。さあ、私は帰るから君はちょっとそこで待ってて。蹴って熱傷を負わした上で感染、そう、うんちからの感染症になってビビらない。全然ビビらないよ、むしろ
俺の方が強いぜ。俺の方がでかいぜ。バイバイ。あ、出ちゃう出ちゃう。解散。解散。俺をここから出せ。ごめん、出せないんだ。あなたは出せないの。お。みゆちゃんも来た。うん。結構執着されてる気がする。俺には目も触れず。ほら、どうだい？怖いでしょ。俺も出たいのに出れた。あ。ん？お。お。みゆちゃんが中に入った。ほら。初めて見た。ハロー、こんにちは。どうした？なんか俺は友達だよな。なんか俺は友達だもんな、知ってるもんな。ついてる。ねえ。俺は友達だ。なあ。なんだろうね。ともちゃんには勝てると思ってる。わかんない。でもなんか、もっと怒るんだったら怒りそうだよ。なんか、探ってる感じが。これは勝てる敵か。敵じゃないよ。あ。今ね、卵を気にしたんだよ。ちょいって今、くちばしで。あるかどうかの確認かな。一瞬だけつついて。あら、あなた顔汚れてるね。汚れてるね。どうしたの、みゆちゃん。お水で洗った方が。はい。はい。エミューたち。ということで。エミューに託卵したその後の様子でした、うん、今後もエミューが卵を産むかどうかまでずっと追いたいと思います。はい、じゃあね。グイグイ来る行動が謎なので、ね、そのうちに謎がいたら教えてください。はい、はい、バイバイ。